てくれたか、ご両人。蛇竜の件で何か動きがあったのですか。いや、例の式典からというものを総力を挙げて捜索を行っているのだが、音沙汰なしだ。竜騎士団から精鋭を選出し、ドラバニア雲海の強行偵察を行わせたが、成果はなかった。残念ながらな。そうでしたか。だが、蛇竜自身が敵地に乗り込んでまで宣戦布告をした以上、近々動くつもりなのは間違いあるまい。我々としては、蛇竜が動きを見せていない今こそ決戦に備えて準備を進めるだけだ。蛇竜を迎え撃つとなれば、コートの防備を固めねばなりませんね。無論だ。四大名家を筆頭とする貴族たちの戦力に加え、ヒルダたち平民の自警団も交えて防衛計画を策定している。だが、君たちを呼んだのはその件ではない。と申されますと。いかに守りを固めようと、両目を取り戻した蛇竜の力には及ぶまい。対抗するには同等の力が必要なのだ。まさか。そうだ、青竜フレースベルクの力を借りたい。確かに、蛇竜ギーズヘッグと並ぶ存在となれば、同じ七大天竜を置いて他にありません。しかし、かの竜は。分かっている。静寂を望む青竜に助力の意思がないということは、エステニアンからの報告でも聞いていたからな。だが、たとえわずかな可能性であっても、何もせぬまま諦めるわけにはいかないのだ。どんな犠牲を払ってでも民を守ると決意したのだから。ご両人、私は蛇竜との決戦を教皇代行としての最後の務めであると考えている。ゆえにどうか不甲斐ない私に力を貸してくれ。わかりました。ご案内いたしましょう。青竜の住まう白亜の宮殿へ。雲海のモーグリ族から託されたラッパがあれば、再び青竜と会うことも叶いましょう。ありがとう、ご両人。ルキア、ルースを頼むぞ。どうかお気をつけて。